回のコーナーはこれだ。人気声優4人が体力測定に挑戦。よろしくお願いします。お願いします。本日は皆さんで体力測定をやっていただきます。ないです。ここに来て3種目やっていただくんですけれども、はい、まず最初の競技が、ハンドボール投げです。あんまりハンドボール日常生活で投げないもんで距離測定しないですよね。あんま思い出がしょっちゅうやるもんじゃないですよね。そのままやっても面白くないと思うので、まあ、そもそも男女で差がありますからね。そうですね。なのでちょっとこんなものを、なんか棒が入った箱がありますね、はい、じゃあ一斉の素で引く。そうですね。ああ4本あるんですね。せーの。あれ、お僕当たりです。大当たり。外れ。カス。外れの下ってあったんですよ。あ、一番下かと思います。どっちが下なんですかね。カスじゃないですか。これが何なんですか。何やってボールが変わります。ボールが、ハンドボールの、はい、ハンドボール投げじゃないんですね。じゃあハンドボール1個しかないじゃん。あ、本当だ。これ僕スポーツじゃないじゃないですか。偶然。なるほど。これで飛距離を、はい、あ、これも実力のうちなんです。わかりました。じゃあそれぞれの引いたボールで、はい、ボールでハンドボール投げを玉状のもので、はい、やっていきましょう。いきます。素早い。早い。機敏です。いい仕事してる。12m50。普通。まあでもこれが基準にね、はい、なりますから。はい。こう行くか、こう行くかで悩んでて、あ、こう行って下手するとダクってなる可能性があるなっていう。あ、じゃあそちら側の皆様多少気をつけよう。ちょっと危ないですね。頑張れ。よし。あ、スポークだ。そっち。あ、あ、でもすごい飛んだ。見てた。早い。早い。巨人くん。記録は23m10cm です。よし。記録は23m10cm。とりあえず。とりあえずね。頑張れ。どうなんだろう。勝てる。ミカさん。いやミカと飛んだ。ミカちゃん。分かってるね。分かってるね。2m15cm。いや絶対もっと飛んだはずだけど。おかしいな。ミカさん。ショック。使えるものは手と足以外は使って大丈夫です。手と足以外は青い線。手と足以外。体にさえ触れなければ。いや今の数字は絶対抜きますよ。お、今の数字は抜く。いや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 、分かんないですよ。戻ってくる可能性もありますからね、逆に風船だから。確かにそうですよね。うん、さあそれでは、はい、風船お願いします。どうぞ。もう我々とは違うスタートだからね。もう投げる。お、あ、超えてる、超えてる。うまいよ。嘘でしょ。マジで。嘘。めっちゃうまい。そこ。すごい。9m20cm。9m20。お。いや。もっといけると思った。いやでも大記録ですよ。想像をはるかに超えました。もっといくかなって。いやいやすごい。ということで1位で5ポイント、2位で3ポイント、3位で1ポイント、ミカサは0ポイントということです、はいはい、まあ、まだ1種目目ですか。そうです、そうですね、はい、続いての競技、はい、はい、垂直跳びになります。これも久しくやってないというか、飛ぶことはあっても測ることはしませんか。ないですね。あ、また今回 も, もう。でも何があるんだろう、垂直跳びに。今度こそ。これ。これ。お。これ。おい。はい。そう。あ。外れ。カス。大当たり。当たり。お。垂直跳び大当たりそのまま。
当たり足に合計1キロの重り、うん、外れ足に合計2キロの重り、うん、かすトリプルアクセル。どういうことですか。頑張ればいい。頑張ってください。頑張ればいい。気持ちはトリプルアクセル。なるほど。なんか三笠変身できそうだね。かっこいい。ちょっとこの機械で垂直跳びっていうの初めてなんですけど、なんかねこうチョークの粉つけるみたいじゃない、はい、これで飛んだ分がここに表示されるみたいな。なるほど、ハイテク。さあそれではよろしくお願いします。お願いします。かわいい。飛び方がかわいい。大の字みたいになりましたね。44センチ。44センチ。高いのか低いのか、まあ、分かんないですが、基準が分からないですね。さあ、さあ頑張れ。それでは当たりのベルトルさんは足に重りを合計1キロつけております。なるほど。ではいきます。お、あ、でもいい伸びっぷりが。どうだ、記録は51。あ、でも いや、うん、いい伸びしてました。それでは外れエレンの挑戦です。いきます。おおお、これ結構いい。伸びた伸びた。63センチ。あ、全然違う。飛んだ。やった。最後はトリプルアクセルでおなじみ。もうトリプルアクセルと言ったらもう真央ちゃんか私かみたいな、ね、トリプルアクセルは飛べませんけれども、はい、トリプルアクセルを飛ぶ気でやります。そうですね、ちょっと離れてて。グラッとそんなにあのグラッとくる可能性があるから。なるほど、うん、お願いします。ナス。危ない。大丈夫。こうなるよね。でもね、結果一番伸びてんじゃないか。そうですね、めっちゃ伸びた気がするよ。記録は42。あれあれあれ42? バカな。あれ、ということで記録はどうなりました。1位は私エレン63センチ、うん、2位がベルトルト51センチ、はい、そして3位ミカサ44センチ、アルミ42センチ。やっぱカスはカスだった。最後、測定するものは握力です。握力か。そこでちょっと点数の変動があります。はい、1位100点。おやった、いけるかも。1位100点。1位100点。2位50点。ほう、3位2点。もういるのかなその点。2点もいらないもんね。もう4位0点です。あ、でもその2点でほら順位が。確かに、もう、ね、うん、でもとにかく1位が勝つということです、うん、あ、またアドボックスできました。あ、またあるんですね。じゃあこれは最下位から選びましょうか。私から、はい、じゃあ、ミカさん、これが赤だよ。でもこのままだとカジ君が圧倒的に勝っちゃうじゃないですか。女子ですよ、女子。そうそう。じゃあ、だから好きなの選んでくださいよ。もう最後見て選びます、じゃあ。なんか巨人君がすごい導いてくれてるんですけど。あ、お、お。ね、じゃあ、これ大当たり。いや、もう見てない感じとかいいわ。ドキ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 。編集とかしないよ。あ、はい、当たり。じゃあ次は僕ですか。ここからは導いてくれない。さっきの風船の息使いすぎた。外れた。外れ。なんだこれ。ドラマチックな展開ですね。本当だね。本当。いや、もう何も一緒だわ。数しか入ってないわ。どう変わるんでしょうか。こちら大当たりはそのまま、当たりは指3本、外れ人差し指、かす小指。これはちょっと小指で差がつきすぎるんじゃないですか。じゃあガチの私は握力を、うん、最後の対決こんな地味なのでいいですか。順番間違ってませんか。大丈夫ですか。いきます。お、地味だよ。はい、結果は28キロですかね。はい、はい、女子としてはかなり、まあまあ、これが基準になってきます、うん、はい。それではアルミン、違いかな、お願いします。
いきます。あ、こっちにしよう。いきます。ふーん。おおおおおお、でも結構伸びてる。はい、記録は27。おおお、いい戦いですね。それでは人差し指1本で、人差し指1本のベルトルさん、お願いします。いきます。頑張れ。ダメだこれ、ダメだこれ。ダメだよ。すごい力は入ってるけど、でも 15? いいのか悪いのか。怖いわ。それでは、はい、小指一本のエレンの挑戦どうぞ。はっ。あー、全然違う。にゃっにゃっ。かわいい。さあ、あ、でも頑張りました。あ、言ってる。記録13。すごい。おお、1位ミカサ101ポイント。やったー。圧倒的ですね。さすがミカサ。私は強い。そして第2位アルミ53ポイント。やったー。みんなのおかげだよ。心こもってないですもんね。そして3位私エレン10ポイント。おお、それでも。そして最下位ベルトルト6ポイント。いいとこがありませんでした。あったよ。いや、風船良かった。風船良かった、はい、というわけで、はい、1位は何ももらえるわけでもなく、最下位に罰ゲームがあるわけでもなく、よかった。楽しんでいただけましたでしょうかね、はい、というわけで以上、4人による体力測定でございました。ありがとうございました。